だほんまに。こんにちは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 。うっこらせ。じゃあ私が、ロールしていくよ。ちょっと私のいいところを、言いついて。いいところ、うん、マオザンさんのいいところ、ちょっとこれ、もう、切りますか？切ろう、切ろう。なんかもう、キャベツ、真っ黒焦げたらどうなる？バターケーキ焼かないで。なんで食べたの？だってこの肉汁。確かに。ちょっとオリーブオイルですからね。ね、この炭酸、リングね。あの、この炭酸がこたつ買ったのと、たこ焼き、ホットプレート買ったから、遊びにおいでと言われて来ました。え、なんか、またみんなで、おいでね、みたいな。うん、え、じゃあ明日はどっちか明日はどっちかって。おぉ、結構、近日すぎてな、いいけどって感じ。そしたら、なんか本当に、なんか普通にホットプレートでなんか、タコパとかそういう感じなのかなって思ったら、なんかあの、ここに着いた瞬間に、こんなもう、なんかオードブルみたいな焼肉が2つぐらい置いてあって、みたいな。いいでしょう、親戚のね、新年会並みにあって、今やっと1つの半分ぐらい食べたところ。そうね、お正月、家族に会えてないっていう。そうなんですよ。噂を聞いたのです。ありがとうございます。すいませんね。いや、居心地いいです。これはいいぞ。すごい、なんかいい帽子みたい。いいわ。カキの穴、キラキラで。何の話かな？いましたー。ロリータの帽子。ベビーオイスター、ベビー、オイスターちゃんね。オイスターベイビー。あ、オイスターベイビー。え、なんかさ、あの、これ、前言ったよね、あのファッションのさ、あのファッションの。いや、あのファッションじゃない。帽子のことさ、ベイビーちゃんって見えるって。あの、ロリータの。うわ、バターケーキ、ありがとうございます。いただきます。どうぞ。伊佐島のバターケーキです。そうですね。みんなも食べてね。いや、それ、ね、言ってくれたらみんな食べますよ。もう食べてねー。あんさ、何だあのさ、思ったけどさ、焼肉のタレの皿とさ、うん、カステラバターケーキの皿間違えた、うん、確かに。いや、平面で。セクシー。え、でもさ、カステラも、あの、そしてね、バターケーキ。美味しそう、バターケーキ。見たこの、私が持ってるこの、大理石スプーン。それあれ、分かったよね。うん、オイスターベイビーも好きなんよ。多分なんか、ココアにさ、うん、産みたいって思うでしょ？うん。起きたのね。まさかじゃないけど。オイスターベイビー産みたいとか言うのね。思うよ。なんか別にココアは、まあ可愛いよ。うん、赤ちゃんだし、うん。でもなんか、一期生で、うん、やっぱこう、なんか一緒に最初から、広島メンバーでやってきたっていう、結構仲間感あるよ。うん、同期感、うん。どっちかというと赤ちゃんというよりかは。まあ、じゃあ今日、ココアにその、産みたいは思わんけど、うん、オイスターベイビーみたい。オイスターベイビーね。うん、なんかマンボウみたいにいっぱい産むんですかね、あれって。マンボウの出産をちょっと見たことが。マンボウ3億個ぐらい卵産む。ブーって。ブーブーってかは知らないけど。だからオイスターベイビー、なんかポニョみたいな感じでいっぱい生まれてると思う。あ、繁殖じゃけえね、ベイビーって。なんか海とかじゃないんだね。え、勝手に増えてくれたの、ね、そういうこと。多分。どう？うまい。なんかカステラみたいですね。うん。美味しいんですよ。めちゃくちゃ美味しい。バッパーやけさ。うん。しっかりと。うん。ビビビ。うん。
こたついいですね。こたつ、こたつ動けんよ、もう。うん、ずっと入ってると。うん。音がいいってこと？ね、決めてる？あーね。ふるさと納税で岡山のマスカット購入する。うわ、いいね。そういうのいいね。ねえ、なんかセトラブとか、うんうんうん、なんか、ふるさと納税してくれる人とか。ふるさと。買ってくれる人とか言って嬉しい。いいよね。ありがとうございます。あのね、岡山、私フルーツが好き。うん。フルーツはめちゃくちゃ有名。でも、私は食べれないけど、うん、でも、岡山の街はマジで、フルーツパフェ屋さんがめちゃくちゃあるの。なんかさ、うん、そういうのっていいじゃん。うん。もうなんか。映えって感じ。女子。フルーツってもうフレッシュだよね。体に。なんで黙る？食べ物についてのなんか、すごい。なんだろう。誰みたいな。作れ、生産者でもないけど。でも料理できんの。話がおかしいよ。それは。まあでも料理できても食べなきゃ意味ない。食べる人の意見が一番。確かに。食べ物って女性の。オムライスが一番好き？まあ、今のところ。簡単だし。作るとかじゃなくても？うん。何も。まあ、でも店で食べようとは思うよ。ああ。お店のオムライスは。自分のが一番だということで、よろしいですか？まあ、そうっす。お店で食べるんだったら別にオムライスじゃなくてもいいかな。ああね。スパゲッティとかでもいいかなって。まあまあ。小野田さんどんな、え、パイナップルと、キュウイ。パイナップル？何？何？あ、オッケーオッケー。かなぁ。ちょっと待っててくださいね。来ました。はい。うん。なんて書いてあるんですか？これ。読んで。うん。アンニョンホノカさん。アンニョンホノカ。うん。そう。あいこじさんっていうか、あのね、うん、韓国の方で、なんか、ハングルじゃけ読めんけど、うん、ランキングとかに入って、うん、くださってる方で、いつもあいこじっていう名前の方、なんかいらっしゃるね。うん。あちらとあいこじだって思って。似てるけども。そうそう、似てるって言われて。アイラブあいこじって名前かもしれん。アイラブっていうか、普通に読めないんだけどね。でも、だって、ね、ローマ字で矢野ほのかって書いてるから。そうよね。たまに心配になる。矢野ほのかだと認識して応援してるんじゃないですか？そうです。本当にたまたまその人のニックネームがアイコジって出てるの。あ、そういうことか。と思いながら。思いながらね。うん。うん。ほのかあいこに似てるって言われ似てますよね。うん。性格とか似ないでしょ、だって。多分。あいこじゃねえ、お姉さん。でも、年上よ。私より。そうね。ここかね。走りとないでしょ。だから、あいこじちゃんがたぶん。そうだよね。え、2期生結構上おるんや。上っていうか、上は多分その2人ぐらいだけど、意外と、18、19、20が多い。めっちゃ思う。え、でもさ、20歳っておらんくない？いるいる。スマキリカとか、アヤパンとか。あ、同い年？じゃあ、自分らはもう今年で22だから。あ、そうか。すごい。ね、だって21でしょ？うん。もう22歳だよ。あ、そうで。高尾さやかちゃんも上か。そうや。でも、高尾さやかちゃんは、大人だね、やっぱり。うん、まあ確か。うん。なんだ、落ち着いてる。うん。やるべきことがちゃんと分かってるって感じ。さや、面白い、なんか。面白いよね。うん。あいこ、あ、
あいこじちゃんのショールームでね、似た人物投票した中で私3位だった。逆に2位と1位が決まる。ねえ、決まる。でもたまになんかこの男性に似てる人結構いる気がする。言われる、それは、うん、しかもなんかいろんなあれ、髪結んだら誰誰とかのんちゃんに言われとった。それのたんさんもなんかその日の写真写りで結構いろんな人に見える。でもうん、わかる。とか、なんかそれこそ髪型とか、うん、雰囲気とかなんか、うん、韓国の YouTuber に見える時もあるし。え、それマヒナに言われるんだけど。めっちゃ似てた。だってこのたんさん似てる人いっぱいいますもん。マジ、うん、韓国のあのメイクとか、あのモッパン系、あとか、うん、白まみれさんにも似てるとか。あの、着てる。うん。へぇ。でも、似てないときは誰にも似てない。おぉ。だからなんか、うん、そのときの雰囲気が。嫌な花のかってときもある。うん。し、今のさっきの、あんま前髪少ないときのあの、うんうん、あの、あれ感じも好き。日光みたいな。あの、初期です。日光みたいな。知ってるの？その、まあ、そっか、起きちゃう。うん、そうだよね。ニコ生とかライブ見てとか。その時のさ、印象とかない？まあ、まあ、キャラじゃないけどさ、誰々がどうとかあるわけだ。でも STU は、うん、あの、最初の、うん、あの、初めまして STU を出て、そのツアーの時に、うん、まあ、私はめちゃくちゃワクワクしてライブを見たのに、観客が立ってて、もうメンバーが全然見えなくて、うん、おいって。怒ってた。リアル、リアル。座らせようよって。そしたら、次から座ってて、うん、ほっこりした。あの、笑いつけた広島メンバーのキュッキュッキュッ。あー、あれ楽しかったな、うん。もうそういうことをね、やっぱこう、蘇ってくるわけよ。一期生、最初の時。まあ、コッコとか、おったわけじゃん。うんうん。もうおるし、もうみんな、若いなって思うんですよ。広島の会場のみんなでね、あれだけど。若かった。なんだろうね。じゃけんね。なんか思うね。うん。おっちゃんのオラいただきます。ガチガチ切れだった。座れやって。画面越しに行けなかったから。行けるんだけど。なるほどね。うん、大事だって。つま始めのツアーなの？うん。足が見えないみたいな。そうよね。うん。でもやっぱ、自分が好きになった STU は、うん、暗闇パーぐらい、暗闇前ぐらいも好きだけど、うん、なんかもうなんか、選抜といえば暗闇みたいなのがめっちゃあって、これもう最初のね、デビュー、うん、自分の中の原点。うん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 。へぇー。解雇中。嬉しいな、マジか。うん、なんか、なんて、なんか曲ってすごいと思う。なんか、まあ、沖ちゃん。もうさ、暗闇が、うん、なんかその、好きみたいな、から好きみたいなあるけど、うん、自分はさ、言ったら無謀から選抜に入ったわけで、うん、まあ16人、うん、だけど、その、なんだっけ、大好きな人、うん、大好きな人は全員で入ったけど、うん、なんか、やっぱり入ったのって、うん、なんか、思い出とかあるわけじゃん。ミュージックビデオ撮りましたとか。うん、って思ったら、なんかデビューの時とか、うん、なんか、あんまり、記憶にないわけじゃないけど、うん、なんて言うんだろう。まあ、STU48 としてっていうのはもちろんあったけど、うんまあ、めっちゃハートくれる、ありがとうございます。だけど、今の方が暗闇に対する、うん、思い。っていうか、かっこいい。は、うん、全然違うし、うん、そのデビュー時の自分の気持ちがあったからこそ、うん、今もっと、愛あるし、うんじゃけ、うん、曲ってすごい。なんか、その時に出てボーンだけど、うん、ボーン出て、その時はそうだけど、今になってあの曲を聴いたら全然違うし、曲ってほんまにすごいし、聴く人によってとかあるし、じゃけ、塗り替えられるっていうか。うん。歌うね、そう。全然今の、昔の人より、ただ違う歌ってる意味とかも。え、めっちゃ思う。なんか、ああ、みたいな感じ。なんか、出た時に、例えば、うん、まあ、わからんけど、ヒットしないかった曲でも、時がめっちゃ経ってさ、例えば今 TikTok とかでさ、めっちゃヒットして、ボーみたいな、うん。うまく出てるとかもあるじゃん。うん。で、出た瞬間の、何熱量とかが全てじゃない。何の曲が好きですか？え？カップリングとか。
STU?、うん、ちょっといい曲多いですよね、でも。でもね、私、暗闇暗闇ってみんなが言う。でもわかるけど、無謀、やっぱり。うん。無謀かな、うん、踊るのが楽しい。うん、踊りはね、めっちゃ気合入ってる。気合入ってる。あと、僕たちはシンドバッドも、初めて自分やったやつだけ好き。しまうん、大事にしてるのもあるけど、うん、瀬戸内の声。うん、好きか、うん。好きとかじゃない、もう瀬戸内の声は。ほっか。うん。世界で一番大事かなって。え、客観的に見て好きなんだ。え、一瞬のスリル。ああ、わかる。わかる。かわいいし。かわいいし。あとじゃなんかなんかレッスン動画って自分、なんかレッスン動画の LINE グループ前あったじゃないですか。あったね。自分、今もあるか。でも今はあんま使われてない。そうだね。なんか、自分が出てない曲とかもなんかレッスンしたら送られてくるから。え、わかる。自分。私、磯貝さんバージョンのやつ保存してて。嘘。なんか、磯貝さん卒業してても決まってたから、うん、なんか磯貝さんのセンターバージョンと磯貝さんがセンターじゃないバージョンどっちも撮ってたんですよ。うんうんうん、でもなんか忘れちゃいけんと思って、磯貝さん。忘れちゃうけん。センターバージョン保存してる。うんうん。でも見れる。一緒にスリルやりたい。かわいい。はい。曲も可愛いし、なんか振りも可愛い。ダンスも可愛い。なんかいいよね、あれ。うん、良き。うん。歌ってるメンバーもいるし。うん。好きになれただけで幸せだもん、好きよ。わかる。なんかサード良かったですよね、カップリング。そうだね。いろんな色が。なんか、あ、一杯の水一杯の水は、もう好き。あれ、表題でも本当に良かった。多分、自分が今マイカーでやっとるっていうのもあるけど、でもやってなくても、好きだし、ずっと好き。うん、歌詞も。結構人気かな。一杯の水人気ですよね。うん。あと、やっぱソロパートがあるっていうのが、うん、いいんですよね。良いってなる。カルドさんのイメージめっちゃあった。あそこ歌えるのこのカンさんしかおらんかった。いや、ほんまに、なんかそう、歌われに来た時に、うん、あ、ちょっと笑ったもん。よねーみたいな。よねー。よねーと思った。自分でも。うん。何私でも、うん。あれも好きよ。うん、瀬戸内の妹。おーめっちゃ好き。ちょっと泣きそうになるね。私妹いるから。そっか。なんかお兄ちゃんの気持ち。最初ね、なんか、うん、ファンの人たちに、その、まだ曲解禁してなくてタイトルだけ解禁した時に、妹メンバーじゃ兄ちゃんみたいな。いけるわかるけど。違うね。そうじゃないね。兄目線だね。え、それ誰が？ん？私が。あ、そういうことね。あ、そういうことね。そうね。瀬戸内の妹はね、なんかね、なんかっていうか、江田島に行った時に、うん、いつも、うん、江田内の妹ってこう、うん、見ながら、うちの妹よって、なんか、ふるさとだから、確かに。まあ、別に妹がおるわけじゃなくて、弟がおるんだけど、うん、うん。そう、よく歌ってる、そうなんよく歌ってる。いい曲。いい曲よ。ねえ、なんかでも歌唱力の、なんかメンバーとかに歌ってほしい。え、歌いたい。響きそうな気がする。響きそう。うん。かな。うん。でもね、まあ6枚目も発売されたりするけど、なんか曲ってすごい。でもなんか、なんか、いや、いいなと思う。だってこう、時代みたいなのをさ、なんか、なんて言うよ、なんか、もうさ、5年目か、うん、っていう。もうなんか、フレッシュ。フレッシュとかじゃないじゃん、うん、規制は。うん。そんなに規制もあるしさ。うん。私なんか、あの時代は、てか、あの時は、こうだったよね、みたいな、語れるぐらいの、うん、時が経ったかと思う。うん。でも経ったと思う。なんか、セルアミとか、一回見て、キセイのやつ見て、めっちゃ感動しました、ね。私めっちゃ感動して、私大好きよ。ほんまに大好き。出てないのにめちゃくちゃ、この人めちゃくちゃ詳しいから、出てないのに。そうだよ。だって一番詳しい。セプトに出てないのに、セプトのスタッフさんと一番仲いいから、こういうのが、どうしたみたいな。え、なんで、あんた、いつ仕事したみたいな感じで。そう、いつ仕事したってぐらい。言われるもん。ね、そんぐらいでも好き。うん、ありがとう、うん。でもね、あれはいい。めっちゃ好き。なんか、今までの、と思い、なんか、返しちゃう。思い返しちゃう。なんかでもその、関係性とかもあって、相まってなんか、泣けるくない？あとやっぱすごーみたいな。もう女優さんだと思うもん。うん、その、めっちゃ感動したもん。見に行ったし、配信でも見たし、めっちゃ見て。それもあって、あリアリーって言った？うんうん。もう、行きたいって思った。
やってほしい、なんか演技してほしい。このターンさんのも見たい。できると思うよ。で、すごくない？だってさ、なんか練習しとったわけでもないのにさ、うん、なんか、うん、みんなすごくない？マヒナとかも。まあ、うん、確かに。マヒナさんはまあ、うん、1ヶ月ずっとどんな感じなの？演技って。1ヶ月ずーっと。なんか最初はどうやって動いていいのかわかんないから、そうよね。自分の動きたいように動くと、演出家の人が、なんか、こういう時人はこういうことしないと思うみたいな感じ言われて。わかるわかる。なんか、パスよね、みたいな。それもむずいなって思う。なんか、うん、ちょっと、まあ、素人とかさ、全く舞台とか演技とか知らん私が見ても、うん、なんか、違和感あるな、人間の行動としてみたいな。うん、って思うじゃんか、うん。そんぐらい敏感じゃん、なんか。うん、演技ってなんかこう伝わる。なんかその、うん、そういうとこも考えないといけないけど、でも、うん、実際にはない話だから、なんか舞台の嘘みたいなのも入れなきゃいけない。ずっと、ね。あれはめっちゃよかった。めっちゃよかったよ。もう泣くもん。セルアミの主題歌、あ、歌います。じゃあ私。歌います。セルアミの主題歌。主題歌。歌います。いい子泣くよ。だってみんなガチだもん。うん。なんか、ST 応援した、なんか自分も ST だけど、うん、応援したいなって、思ってほしいなと思ってみんな。うん、そう。55分な。え、ポノが意外と深い。え、あの、ポノ結構深い話するよね。ポノね、泣きながら深い話。そうそう。ポノって意外と STU について考える。恥ずかしいんですけど、そう、泣きながらね、うん、そう、ST は語って、するんですよ。もう15分だって言うの。え、なんか今日なんか普通に焼肉食べる配信だよみたいな感じだったんで。じゃ、お腹張っちゃった。ね、いっぱい満足で食べました。うん、新年初。ちょっとね、うん。いいですね。頑張るわ。頑張る？うん。一応ランキングだけバーって言いますね。うん。13位、マキシさん。12位、くんくんさん。11位、ケンさん。10位、アゼッツさん。9位。わからん。アイコジさんかな？9位が。ナンバー9位、教えて。プリーズ。え、8位、ペーチャさん。7位、使用中さん。6位、アンニョホノカさん。5位、イオリさん。4位、マジッポさん。3位、ヘンダーソンさん。2位、ボーダーアットマークタイマンさん。の、そして1位の前に、ちょっと待ってよ。ホノカかわいいさん？合ってますか？名前が？ありがとう。Thank you。ありがとうございます。そして今日の1位は、タケトさんです。おめでとうございます。タケトさんのマカロントに。ドライブドクシドクシちょっと勉強みんなやるんよ。あ、そっか。やったか持ってるね。言ってあげて。ドクシあいい感じ。ありがとうございます。あ、アイコジさん？アイコジさんか。ありがとう。Thank you! アイコジさん。あ、アイコジさんね。私は、矢野ほのかよ、でも。ありがとう。みんな。アイコジじゃないよ。そう。今年ね、メンバーと。あの、こういうコラボじゃなく、しっかり、直接コラボ。今年初起きちゃうんですよ。ほのでした。ありがとうございます。ちょっとめっちゃ投げてくれとる、なんかおめでたい感じのハートとかなんか。ありがとうみんな。目で見てますよ。ありがとうございます。そう、おきちゃんの尽くしもいただきました。はい。あ、ちえさんだ。ほのたん、私もよろしく、私もよろしくお願いします。あけましておめでとうございます。みんなね、ほの、今年の、じゃあ、ほの今年の目標はどうする？ほの今年の目標は。なんかまさかの、あの、公式、取材さしてもらったじゃん。確かに、エンカウントで。知名度は、底辺だから。ST のユニットの中で底辺だけど。わかんない。これからね、だって、7枚目で劇場版カップリングポノみたいな。どういうキャッチーあるかもしれない。ダンスめっちゃ簡単にしてほしい。私、後ろでコンティニューで歌ってくれ。あ、私がね、歌ってくれ。こうやってコンプリングバリー頼む、頼む。頑張るから。そうだね。ポノね。ポノはポノらしく。香水みたいになってほしい、だって。私が座っとく。やって歌ってさ、後ろで。後ろはもう暴れまくろ。白いワンピース着て。ウケるんだけど、白いワンピース着て。やってください、じゃあ。ポノでした。え、もうだってもう終わるやん、多分時間も。うん。ありがとう。うん、多分切れると思う。18分。はーい。切り返しでした。お願いします。お願いします。こんばんは。ちょっと、もうお腹張りすぎて。そう、結構食べました。食べましたね。ありがとう。起きたのファンの人も多分見てくれて。ありがとう。という人がおると思う。ありがとうね。ファンの、知ってますよ。楽しかった、ほんと？
バイバイ。あれ、生誕祭の、あれですか？あの、あれ。はぁ、あ、はぁ、あ、はぁ、あ、はぁ、あ。え、あれは去年？去年だっけ？去年。うん。あれ、去年は？あの、オリーブはね、あの、あっちに。あれは。あの、玄関の近くにあったやつ。あれ、あの、ちょっと、枯れた葉っぱ？ちょっとあの、枯れてきた。あの、保護してた。すごいですね。あれ、ドライフラワーじゃない。あの、造花持ってる。あれや、偽物っていうか、あの、うん、枯れないやつだから。うん、めっちゃ、もう、綺麗。そうなん、でも綺麗でしょ。うん、これ、二十歳の時の。うん。いいですね。まだお肉たくさん。はい。そうですね。そうでした。黒焦げになったキャベツ。そうね。なんでこういう時にベートーベンさん来ないの？いや、ほんまそれよ。ベートーベンさん。おじさん。え、この家、この家じゃない？来た？大きな。でも来た瞬間、バンさん。全然会話してない。絶対おじさんのせいじゃん。そうなんですよ。おじさんのせい。朝まで話しそう。どうかな？一中の花。一中の花は。ちょっと花が咲いたよ。花が咲いたよ。よん。そうね。うん、面白い。こんな感じよ、いつも。あと10秒だって。おやすみなさい。バイバイ。かわいい。バイバイ。おやすみ。いい夢見てね。関節ないみたい。